こんにちは。白霊霊夢だよ。この世界ではどこにでもいる普通の高校生だよ。あ、お友達のリッカちゃんがなんか呼んでる。リッカちゃん、リッカちゃん、何呼んでるの？こんにちは、霊夢ちゃん。今、2022年度からの新課程に対応した新しい青チャートを読んでたよ。そういえば2022年度の高校1年生から勉強する内容が変わるんだよね。今、新課程で新しく加わったところをチェックしていたんだけど、データの分析、の章の仮説検定のところに野球を題材にした問題が出ていたんだよ。マジかよ。野球とかクソだぜ。そんな問題出すなよ。だ、え？野球、野球球、球球球。リッカちゃん、もしかして野球好きだったの？野球がないと生きていけないくらい好き。それは知らなかった。ごめんなさい。別に気にしてないよ。ちなみにどんな問題なの？それじゃあ今日は新しい青茶から仮説検定と野球の打率の問題を解説するよ。みんなもゆっくりしていってね。まずいくつか仮定があって、この問題では打席に立った時はヒットを打つか打たないかのいずれかとしているよ。フォアボールとか犠牲バントとかはないものとするのね。そうして打席に立った回数分のヒットを打った回数を打率と定義するよ。本当の打率の出し方とは少し違うね。その上で前のシーズンまでの打率が4分の1だった A 選手が出てくるよ。打率2割5分だね。微妙な数字だ。ホームラン25本打つなら許せなくもない。元の問題では通算打率なんだけど、ちょっと読み替えて試しに昨年2021年シーズンの実際の NPB のデータを調べてみると、100打席以上バッターボックスに立った選手の中で打率2割5分0厘ジェスコだった選手が2人だけいたんだよ。お、誰かな？ヒント、2人ともセ・リーグだったよ。誰だろう？ヒントその2、2人ともない野手だよ。プロ野球好きな人は一時停止して考えてみてね。ヒントその3、中日と巨人で1人ずつだよ。さて、正解は？中日の高松航選手と巨人の北村匠海選手でした。微妙なところをついてきました。プロ野球チップスで出てきたら喜んでいいのか、実に微妙。リッカは巨人ファンなので、以後この問題の A 選手は北村匠海選手とするよ。よ。さて、昨シーズン期待されながらも打率2割5分で終わった北村選手だけど、キャンプで猛練習を積んだ結果、今シーズンの開幕スタメンを勝ち取ったものとするよ。よく頑張った。練習は嘘つかない。ここでカッコ一番の問題だよ。北村選手がなんと開幕戦で5打数3安打の大活躍したものとするよ。北村、ついに覚醒か。実はそこが問題なんだけど、北村選手は本当に猛練習で実力が覚醒したのか、それとも昨シーズンから成長しておらず、実力は変化なし、たまたま偶然この試合だけ当たっただけなのか、そこを考察してみようっていう問題だよ。なお、原文の評価は高まったと判断してよいかだと分かりにくいから、この動画ではここは実力か偶然かという問題として扱っていくよ。でも5打数3安打なら打率6割だから、去年の2割5分より確実に成長してるんじゃないのかな。そう思いたいんだけど、例えば普通の公正なコインを投げるとき、表が出る確率はいくつだと思う？2分の1、50% だよね。それがコインの本来の実力みたいなものだよね。でも、実際にコインを投げてみると3回連続で表が出ることもあるよね。普通にあるね。その場合、コインの実力は3分の3で 50% から 100% に表が出やすいように成長したってなるかな。いや、表が3回連続したのはただの偶然だから、やっぱり表の出やすさは2分の1のままだと思う。そうだよね。北村選手の打率もこれと同じで、ヒットを打つ能力は昨年と変わらず2割5分のままなのに、偶然この日は月があって6割打てただけかもしれないんだよ。なるほど、そういうこともあるか。そこを感覚的ではなくて数学的、
統計学的に検証してみようっていう問題だよね。どうやって検証するの？ここでは2つの仮説を立てるよ。仮説 H1、 北村選手は猛練習でヒットを打つ能力を向上させた。開幕戦の活躍は実力向上によるものである。そうであってほしいね。仮説 H0、 猛練習の甲斐なく北村選手は成長しなかった。ヒットを打つ確率は4分の1のままであり、開幕戦の活躍は偶然である。なんかかわいそう。仮説 H1 のような正しいかどうか判断したい元の主張を対立仮説、仮説 H0 のようなその主張に反する仮説を帰無仮説というよ。そしてこの帰無仮説の下でデータを集めて帰無仮説の確率を求めるよ。つまり仮に北村選手のヒット打つ能力は今シーズンも打率2割5分のままだとして、打率2割5分の実力の選手がたまたま5打数3なんだ、打てる確率はどれくらいか求めるよ。どれくらいだったら偶然、どれくらいだったら必然と言えるのかな。ここでは 0.05 だね。つまり 5% だよ。5打数3安打打てる確率が 5% 以上なら偶然かもしれないと判断されよ。逆に 5% 未満ならこれは偶然ではほぼ起こりえない珍しいことなので、ヒットを打つ能力自体が4分の1より高いと考える方が自然であると判断するよ。まあ 5% のくじなんてめったに当たらないしね。ただ珍しいことではあるけれど絶対にありえないとは言い切れないよ。だからこの 0.05 のような基準を有意水準という他に危険率ということもあるよ。誤りを犯す危険性があるからね。絶対はないのね。その上で仮説 H0 の確率を求めていくね。おなしゃーす。ポイントは5打数3安打の確率だけでなく5打数4安打の確率、5打数5安打の確率も含めて5打数3安打以上の確率を求めるところかな。そっか、選手の実力が本物かどうか考察してるわけだから5打数4安打とか5安打を除いたら変だよね。ヒット打つ確率が4分の1だから逆にヒットを打たない確率は4分の3だよね。そうだね。そうして反復思考の考え方を使うとこういう式になるよ。指数のところは安打が5回、凡退が0回、安打が4回、凡退が1回、安打が3回、凡退が2回っていうことだね。そうそう、あと組み合わせの C を忘れずにね。第1打席に打つか、第2打席に打つかなど、何打席目に打つかは問われていないから、すべての組み合わせを数え上げる必要があるよ。反復思考についてはまた機会があれば別の動画で詳しく扱うね。立花監督、この計算は計算機を使っていいんすか？今回は仮説検定の手法を学ぶのが目的だから使っちゃおう。カチカチ。 0.10 ってことはだいたい 10% くらいかな。そうだね。今回の有意水準は 0.05 だから仮説 H0 は否定できないってことになるね。Oh no. つまり仮説 H1 が正しいとは判断できない、北村選手のヒットを打つ能力が好調したとは判断できないってことだよ。 10% の確率で起きることだから開幕戦は単に運が良かっただけかもしれないと。元気出せよ北村。次にカッコ2番に行くよ。開幕2戦目でも5打数3安打の大活躍をした場合だよ。今度こそ北村覚醒したか。この場合もカッコ1と同じように反復思考の計算をしても確率は出せるんだけど、計算が大変だからこの表を使おう。コインを2枚投げて2枚とも表の確率か。あ、それって4分の1だよね。表表表裏裏表裏しかないから。そうそう、昨シーズンの北村選手の打率と一緒だね。こいつは使えそうだぜ。この表では10セットやって2枚とも表になるのが5回以下の確率がわかるね。つまり打率2割5分の選手が10打席もらった時に無安打の確率、1安打する確率、2安打する確率、3安打する確率、4安打する確率、5安打する確率がわかるってことだよ。合計するといくらだろう。 0.98 だね。
つまりヒットを打つ確率が4分の1の選手は10打席もらっても 98% の確率で5安打以下に終わるってことだよ。まあ実力からしたらそんなもんだろうね。奇跡はそうそう起こらない。そういうこと。つまり裏を返せば10打数6安打以上打てる確率は 0.02% しかないってことだよ。 2% しか起こらないことが実際に起こったらそれは偶然とは思えないよね。基準となる確率 0.05 未満だから。仮説 H0 は正しくなく仮説 H1 が正しいと判断できるよ。やったぜ北村、お前はもう去年のお前じゃない。偶然じゃない、実力なんだ。北村は血の滲むような努力で覚醒したんだ。巨人のセカンドがようやく埋まってしまう。霊夢ちゃん、はじめは野球のこと悪く言ってたけど、もしかしてバレたか。霊夢は子供の頃からバリバリの巨人ファンなのだ。バイバイ。プロ野球に興味のない人が北村選手のことを知っているはずがないと思ってたよ。今度一緒に応援に行こうね。行こうね、行こうね。それじゃあ皆さん、バイバイキーン。バイバイだよ。北村、頑張れよ。